日媒的这个爆料显示出国鹏最大的对手并非是张本智和伊藤美诚，而是深藏不露的早田希娜。众所周知，刚刚结束的成都世乒赛团体赛，早田希娜有所保留，几次没有出场，特别是决赛没有上场，这也使得太多的国人球迷朋友认为早田希娜是有所保留。就在刚刚，日本媒体透露了早田希娜的有伤病的情况，那就是肩部的肌肉非常疼痛，无法比赛，甚至退出了就要开战的奥美冠军赛。这样的信息透露出一种什么样的信号？那就是早田希娜为了战胜国鹏，训练特别的刻苦，甚至训练的强度超出了他的承受能力，肩部受伤。早田希娜原来腿部有伤，自从做了手术之后状态非常深，成绩一直在提升，不经意间用了不到两年的时间已经窜升到日乒女队一姐的地位。这显示出早田希娜不仅有高超的球技，而且有非常自律的意识，非常有谋略。成都世乒赛他其实是充当了场外指导的身份，日本各个球员对他尊敬有加，这说明这个球员择时不简单。国乒最大的对手非早田不属，你认为呢？にはなるんですけども、その打力ゲームの出足で第7ゲームに全てがかかります。サービスポイント。サーブの上回転サーブでしたね。先ほどまでは下回転系の狂わされたので、ラインの角に当たってミスをしました。伊藤が打った。返していく早田。いました。オーバーです。はい、ミスしたサーブを出したと思うんですけれども。ミスにつながりました。今度はショートサービス、おっと、世界を知っている2人です。このコースはなかなか相手は待ちづらいですね。はい、ボールも広角に、ゲームはまだ2点差はついていません。オーバーです。と思ってミドルを出したところ、伊藤選手はしっかりと対応してきました。もう素晴らしい。バックハンド。ここうまくサーブ読み切りましたね。両者ともにタイムアウトはすでに使っています。いた。擦り上げ。得意である速攻スタイルに持っていけるか。
2点リードの早田のサービスが2本続きます。ストレートだ。やはりこのバックに大きく揺さぶられてからのフォアの対応は、アウト。4点差にもチャンスのボールだったので、はい、そこをうまくつきたかったんだと思います。今度は短い、アウトです。伊藤を追い込んでいます。早田ひな、アウトです。ポイント伊藤は変わりません。ていくか注目です。サービスミスだ。ゲームマッチ失礼。